はい。はい、あっちいた。はい、おめでとうございます。ああ、あっちいた。ただいまの記録4秒。はい、というわけで無事にファイヤーフットが成功しましたので、皆さん拍手をお願いいたします。やっぱ出し方ってことはってことは。おお、すごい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 。あとは何回もやっても意味がなくて、出し方を変えなきゃいけない。後ろ動かさない。はい。そのまま一発を思いっきりスライドして止める。見える。おこういうお。感じで2、3回シュッシュッシュッ。おお、反するじゃん。あ、決めてる決めてる。おおおお54。やっとビンゴ。ビンゴ。ビンゴ。じゃあ。いや、本当に。ミディアムで。いいね。これからも楽しい動画を家族みんなで作っていきます。コメントで応援メッセージを送ってくれると嬉しいです。高評価、チャンネル登録もよろしくお願いします。